も引き来た方です。皆さんお元気でしょうか。風邪などひいてませんか。私ちょっと花粉症気味でちょっと途中でくしゃみとか咳とか出ちゃったらごめんなさい。この間ね、この間ってもだいぶ前なんですけれども、モノマネ芸人で、お笑い芸人のパッケージを丸々モノマネだって言い張ってやる人がいたんですよ。で、僕はっきり言ったんですよね。そういうのってさ、その芸人のファンとかからクレーム来たりとか嫌な思いしないのって言ったら、向こうの返しがね、非常に絶妙だったのが、いや、人前でね、裸でパンツを大量に脱ぐのも、なかなかのクレームもんでしょって言われて、なるほど。私のリズムフリップブリーフというね、パンツを大量にめくる芸やってるんで、確かにそういう意味では一緒かーって思ったんだけど、一緒ではない気がするぞ。